はい、ユーデックスです。さあ、皆さん、悪い奴らってね、すごくね、隠れるのがね、うまいんですよ。ね、もうね、何か悪いことをしてかしたっていう奴らは、もうね、どっかね、人気のないところに隠れていたりするものなんですけど、これね、植物を育ててる中でね、皆さんよくご存知のこの貝殻虫。この貝殻虫もね、すごくね、悪い奴なんです。もうね、もう皆さんね、この大切なね、植物をもうね、どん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 ともうね、食っていくわけなんですが、でね、悲しい思いをするのは、我ら人間なんです。なので今回はそのね、犯人、貝殻虫をどこに隠れているかっていうのをね、この、見つけていきたいと思うんですが、今回は、このね、今目の前にある、アロエ、このアロエですね、アロエをね、育てている方、またはですね、この多肉植物も含めてですね、こう、特にこのアロエっていうのは貝殻虫がですね、すごくね、隠れやすいんです。なのでね、今回ね、このアロエのね、貝殻虫対策と、この犯人を見つけ出す方法と、あとね、その対処の方法をね、皆さんにご紹介していきたいと思います。はい、じゃあね、早速なんですけど、今ね、目の前にあるね、アロエが、ブレビフォリアですね。はい。流産というね、言い方でね、和名では言ったりしますが、こうやってね、見ていただくと分かると思うんですけど、ここが下葉の方で、こうどんどん上の方がね、こうロゼット状にどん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 と葉っぱが生えていって、で、成長点が真ん中にあって、ここから新しい葉が生えていくというね、タイプなんですが、こういうタイプね、アロエではね、結構よく見かけると思うんですが、アロエはね、全般的に最終的にこうね、展開していく、回転していくので、こういったね、ロゼット状にね、なっていくパターンがね、よくあるんですが、今回ね、これなぜこのブレビフォリアをね、こう対象にやったかというと、実際に、犯人、貝殻虫にね、ちょっとね、やられてしまったっていうのがね、あったので、今回ちょっとね、このブレビフォリアでいろいろとね、対策とかね、見つけ出す方法を教えていきたいと思います。でね、被害としては、虫が嫌いな方、ここからちょっとね、見ないようにお願いします。ここら辺。はい。この真ん中の葉っぱあたり。ちょっと白い点々があると思うんですけど、今ね、ご覧のように、このね、葉っぱのね、中に、このね、貝殻虫がついているんですよ。今回、大切なのがこの犯人、ね、貝殻虫を、このね、見つけ出す方法。日頃ね、やはりこういう風に鉢植えで、アロエをね、植えてると、なかなかね、こうやって隠れてるとね、わかりづらいんですよね。で、どうして、今回このね、僕が、貝殻虫の発見を分かったかっていうと、まずは葉っぱのね、色の変化ですね。こういった感じ、ちょっとね、成長点のところとかね、綺麗な、被害のないところっていうのは、綺麗なね、こういった斑入り型で、葉っぱもね、触った感じ、もちもちしているんです。被害のあったところっていうのは、明らかにね、色合いがね、ちょっとね、色がくすんでいたりとか、で、触るとよくわかるんですが、もうね、水をね、どんだけ与えても、もうカスカスな状態なんです。で、もう一つ、あのね、方法があるんですけど、上の方を触ってね、こうやってね、ちょっと上下にこうやって動かすと、全くね、そんなにね、ぐらぐらと動かないんですよね。被害、やられてしまっている方、貝殻虫がいる方っていうのは、もう触ったらわかると思うんです。わかりますか？もうね、これだけぐらぐらしてるんですよね。もう貝殻虫がこのね、体液をこうね、食していると、このね、もうやっぱり細胞をね、やられてしまっているので、こう、どれだけ水分を与えても、やはりね、もう水が中に入っていかないっていうのもありますし、どんどんやられていくと、こういうのようにね、ぐらぐらしちゃってるんですよね。なので今回、僕もね、日頃こうやってロゼット状で生えてるとか、特に株が大きくなってくるにつれて、こういうね、中に隠れると本当によくわからないので、見た目では本当にわからないんですよ。なので、こうやって葉っぱを触って、水をね、特に水を与えてから、こう葉っぱを触ってみるのが一番いいと思います。水を与えて、しっかりクニクニしてるな、ぐらぐらしないな。でも、水を与えたのに、あれ、葉っぱがカスカスだなとか、グラグラしてるなとか、ただですね、このアロエって下葉になれば下葉になるほど枯れていくので、こう、単純にね、触っただけでは、いや、多分これ単純に枯れていくんじゃない下葉だからってね、思う方も多分今見てると思うんですけど、まあ、確かにね、こう、下葉になればなるほど枯れていったりとかしたりするパターンもあるので、一概にね、必ず貝殻虫がいるとは、ならないので、もうこうやってね、グラグラしてる時とかは、先ほど見たように中まで入れて、この中を確認してみてください。で、こういった感じで貝殻虫がいるのを発見したら、もうね、すぐ犯人を見つけ出したらすぐに
逮捕してください。はい、じゃあ続いてこのね、犯人貝殻虫を見つけた時ですよね、でちょっとね、見つけた時の前の予防のね、話、僕はこのオルトラン DX の、このね、樹状タイプのものを使っています。まあ固形タイプですよね、固形タイプで、ここからすごく簡単に、このね、こういった予防剤とかのね、こういった殺菌剤も含めてですけど、こういったものって樹状タイプとか液状タイプとかですね、いろいろあると思うんですけど、このね、液状タイプっていうのは即効性がありますよね。なのでもう水に溶かしたりとか、もうね、水やる時に一緒に混ぜたりとかすると思うんですけど、そういう時とかにすぐ即効性があるタイプはもうね、すぐに根っこから吸収したりとか、葉っぱのね、対策はあると思うんですけど、すぐにね、即効性が効くっていうタイプですよね。で、こうやって樹状タイプっていうのは、水の成分と混ざわった時に、まあ、溶けていく成分もあるんですけど、まずですね、これ樹状タイプって長く持続するんですよね。1ヶ月とか2ヶ月続くよって言われてるんですけど、まあ、そういった時に、このね、根っことその樹状タイプの薬剤が、こう、触った時ですよね。触った時にようやく根っこがね、吸収をしてくれるんです。で、その時にようやく効果を発揮してくれるっていうものなんですよね。なので、こう、ただね、混ぜてればいいっていうわけではなくて、しっかり根っこの部分にこういったね、樹状タイプ、固形タイプがないと、あまり意味がないんですよね。まあ、時にね、こう、表土の上に置いとくだけでいいよっていうタイプは、少しずつ水に溶けていって、ゆっくりゆっくりと効いていくよっていうタイプもあるんですけど、こういった土に混ぜたりするタイプっていうのは、特に根っこの近くの部分にないと、根っこが触れないと成分がね、しっかり効いてくれないので、まあね、僕はこういったね、予防さするタッチとかは、上から時に根っこのところに少しでもこうね、この同じ固形タイプの樹状があるように植え替えをしています。お話戻りますが、このね、貝殻虫、犯人を見つけた時ですよね。今回の場合ですけど、これね、被害がどれだけあったかっていうのをまずね、こう見つけた時は、見ていただきたいかなと思っています。なので、単純にね、貝殻虫を見つけて、本当に早期だった場合で、本当に葉っぱの被害とか、株の自体被害がなかった場合は、僕はいつもね、水で洗い流す。少しね、株の様子を見たりとかして、また様子を見ます。で、特にそういう時とかは、風通しのいいところにわざと変えたりはします。ただし、今回の場合に、あれね、こうやって葉っぱがグラグラだったとか、もう明らかにね、貝殻虫が、この食液の部分を食べちゃってて、株自体に被害があった場合は、僕はもうすぐに、ね、鉢から出して、まず根っこを見ます。で、根っこを見た時に注意するのが色です。で、白色だったり、また黄色だったりする場合。で、黄色だった場合する場合はね、新しく生えてきた根っこなので、特にね、これすごく健康状態はいいのかなって判断するんですけど、もう根っこが明らかに真っ黒だったり、紫だったり、根っこを触った時に、もう触っただけで根っこが取れちゃったりした場合はかなり被害があるので、もうこれ株自体にもかなりね、体力を奪われてしまっているので、そういう時とかはまたね、こうベニカを X ファインプレイとか、こういったね、殺虫剤あるんですけど、こういったものも、使ってもね、まあ意味はあるんですけど、その前に、こう、体力自体、ね、株の体力自体を復活させる場合ね、こういった場合は、まあ根っこにね、メネデールであったり、そういった発根を少しでも促して促進をしてあげたりとか、その時に、しっかりとまた水できれいに洗い流してあげて、こういったね、ベニカ X ファインプレイというね、皆さんご存知だと思うんですけど、こういった殺虫剤、ね、殺虫殺菌剤ですね、みたいなもので、こういったね、株全体とかですね、をかけてあげてっていうことをしていますね。はい、ということでね、今回はこのね、犯人を見つけましょうということで、いろいろとね、お送りしていきましたが、このね、植物を育てる上で、やはりね、こういった貝殻虫とか、ハダニとかっていうのは、なかなかね、こう、逃れられない部分なので、こうやってね、やっぱり予防であったりとか、ただその予防もね、見た目で判断をするだけではできないので、触ってみたりとか、そういったね、葉っぱの色をね、こうちょっと見てみたりとか、ちょっとね、日頃のそういったね、違いというか、そういったものもね、こう確認できるといいかなと思います。はい、なので今回ね、このアロエをね、ちょっとテーマにしましたが、アロエっていうのは特にね、葉っぱがロゼット状になっていくので、葉っぱがね、密になりやすいので、このね、湿り気が多くなって
ってるので、葉っぱの間とか蜜が。そういったところはね、やっぱり貝殻虫とかは好むので、隠れやすいんですね。なのでね、この隠れやすい部分を少しでもね、犯人が、ね、住み腰の悪いところにできるように、こういう養蜂とかね、日頃のね、水やりの時でも少しの葉っぱの間にあげるとか、そういう風にね、対処するだけでも違うと思うので、ね、これから何かね、皆さん、ボタニカルライフで参考になっていただけたら嬉しいです。はい、今回もね、この動画また良かったなと思った方は、チャンネル登録、そして、グッドボタンの方よろしくお願いいたします。はい、それでは、ご用にならないように皆さんもお過ごしください。